何か落ちました。ここの爪が折れてしまいました。配線するの忘れたな。おはようございます。アストロタイガー改造機の細です。昨年の11月よりキャンピッカーレンタル福山としてキャンピッカーのレンタル事業を始めましたが、こちらの受付をする部屋にまだエアコンがついておりません。ですのでエアコンを取り付けたいと思います。今回は中古のエアコンを購入し、自分で取り付けたいと思います。中古のエアコンの購入や自分で取り付けについてはリスクも伴いますが、安く取り付けることができます。チャンネル登録の上、最後までご覧ください。まずエアコンの取り付けですが、こちらにエアコン用の穴が開いてますので、この辺りにエアコンを取り付けたいと思います。室外機はこの事務所の外側に置きます。室内から見えていた穴がこちらになります。こちらにエアコンの配管を通してこの辺に室外機を置く予定です。まず配管の長さを測りたいと思います。2メートルでギリギリぐらいだと思います。はい、昨日ホームセンターで配管などを買ってきました。外の高さを測ったら2メートルだったので、余裕を持って3メートルの配管セットです。ドレインホースは2メートル買ってきました。それではエアコンを取り付けたいと思います。この時点ではまだ買い忘れがあります。まずは室外機の方から取り付けます。78.5 センチですかね。なんとかエアコンはまずこの板から取り付けます。そして取り付けた後に室内機を持ち上げてここに差し込んで、あとここカチッと止めるっていう取り付け方です。こちらにエアコンの配管とドレインがあります。これを壁の穴に通します。室内機のセイターを取り付けます。取ってきました。室内機を取り付けます。この室内機、私が今まで取り付けたエアコンの中では一番重いです。よいしょ。かかってない。何か落ちました。取り付けできませんでした。そんな。ここの爪が折れてしまいました。
セイタに書いてある穴位置に合わせると室内機の位置が左に行き過ぎます。配管と穴の位置を合わせるために配管を曲げて調整しました。もう一度取り付け頑張ります。重い。うわ上がったかな。あーしあー死んで。まだこの時点では大きな間違いに気づいておりませんでした。室内機の配管にホームセンターで買ってきた3メートルの配管をつなぎます。ホームセンターで買ってきた3メートルの配管です。フレア加工がされているのでそのまま取り付けることができます。ホームセンターで買ってきた2メートルのドレンホースを取り付けます。エアコン用パテで穴を埋めます。室外機に配管をつなぎます。まずはカバーを外します。配線するの忘れたな。いや、これから外すの気が遠くなるな。配線は置いといて、とりあえず配管をつなぎます。配管のナットはトルクレンチで締めます。カバーを元に戻します。はい。エアコンの室内機を取り付け、室外機と配管でつなぎました。今まで6畳用とか8畳用のエアコンは取り付けたことがあったのですが、10畳用のエアコンは初めてで、さらにお掃除機能や人感センサーのついた高機能モデルということもあってか、めちゃめちゃ重かったです。また、
今回エアコンに合わせて壁に穴を開けるのではなく、もともと開いてた穴に合わせてエアコンを取り付けようとしたのですが、穴に合わせてエアコンの位置を決めるとかなり左側に寄ってしまうので、配管を曲げて無理やりこの位置に取り付けました。ですが、穴と配管の位置が合わなくてなかなかうまくいきませんでした。無理に取り付けようとしてたら爪が2個折れてしまいました。また取り付けたのですが、本当は室内機を取り付ける前に配線をつないで穴に通しとかなきゃいけなかったんですが、すっかり忘れてました。室内機を取り付けた後に配線を通せるかどうかはちょっとわからないので、もしかしたら室内機は一回取り外さないと配線を取り付けられないかもしれません。次回の動画ではホームセンターで配線を買ってきて、室内機と室外機を配線でつなぎ、しっかり動くようにしたいと思います。また、中古でエアコンを購入し、自分でエアコンを取り付けた場合の費用につきましても、これから購入する配線の分も合わせて、次回の動画でお伝えしたいと思います。まだエアコン取り付け完了していませんが、今回の動画は以上になります。すいません。いつもいいねとコメントありがとうございます。これからも頑張って動画配信していきますので、チャンネル登録をお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。にしてもなんで配線を忘れちゃったんでしょうね。